花、島博之は、千葉県出身の元競輪選手である。日本競輪学校第56期卒業。現役時は、日本競輪選手会千葉支部所属。師匠は、田中進で、田中の人娘の田中前は弟子である。八千を松影高等学校を卒業後、警察官を経て、日本競輪学校に入校したという、競輪選手としては、得意な経歴を持つ。 在校成績30位で卒業後、1985年9月14日、豊橋競輪場でデビューし球着。初勝利は、同年9月30日の函館競輪場。やがて、S 級の上位戦線で活躍するようになり、競輪祭では3回決勝に進出。1990年の高松宮バイ競輪では3着。1992年のふるさとダービーでは2着に入った。 1991年のオールスター競輪では7着の成績を残す。その後も活躍を続けていたが、2013年12月29日の名古屋競輪場第 5RA 級チャレンジ準決勝戦で競争中に落ち車してしまい、そのまま復帰できず2014年12月18日に選手登録を少女し引退する。 通算成績は2262299勝だった。ありがとうございます。